しくお願いします。名前はみゆと申します。職業はメイクアップアーティストです。活動はそうですね、雑誌や広告やセレブリティの方のメイクのお仕事をさせていただいてます。女優さんですとナタリー・ポートマン、ジュリエット・ビノッシュ、リリー・ローズ・デップさんなどのメイクをさせていただきました。一番最初に来た時は本当に高校卒業してすぐだったので、まだ日本ではメイクの仕事はまだしてない頃だったので、せっかくなのでフランスの文化や言語を学びながらそういう環境でメイクの勉強をしたいなと思ったのがきっかけでフランスに来ました。日本で一応活動はしていたんですけど、またこちらにパリに戻ってきた時もう一からという感じで勉強はすでにしていたんですけど、つながりだったりそういったことが大事になってくる職業なので、また一から始めた感じです。こちらでも一番初めのきっかけはフランスの学校メイクの学校に行ってた時の同級生の方からちょっとアシスタントの仕事があるんだけど僕の代わりに行ってみるみたいな感じで軽く声をかけられて、行った撮影で出会った方についていました。フランスで一番の苦労はそうですね、フランス語ですね。やっぱりつながりなどが大事になってくる職業なので、やっぱりコミュニケーションが取れないとなかなか難しいというところがあるので、セレブリティの方とのお仕事をする時、女優さんなど一緒にする時などは好みですとか肌質などの相談にも乗ったりとか、こういう問題があるのでこういうところは気をつけてくださってもらえると助かりますっていう、やっぱりそういうコミュニケーションが必要になってくるので、一番そうですね成果があったのは映画をたくさん、見るようにそのセリフを自分でリピートしたりして、そういうのをそうですねやっていくうちに日常生活でも使えるようなフレーズを海外で、仕事をしていく上では語学は、一番やはり技術と同時に大事になってくるところかと思います。小さい時から絵を描いたりとか書道ですとか筆を使うそうですねことが好きだったんですね。綺麗なものに惹かれるということもあって自然と、いつの間にかメイクの仕事がしたいなっていうふうに思うようになりました。一番のやりがいはそうですね映画の仕事ですかね。やはり期間も雑誌の撮影など広告ですとやはり1日か何日間で終わるお仕事がほとんどなんですけど、映画ですとやはり何週間何ヶ月っていうかかるお仕事なので、やはり一つの作品になった時にやりがいをやっぱり感じますね。基本はフランスのプロダクションとお仕事することがあるので、そんなに私は海外に行くことは頻繁にはないんですけど、ザッキーという映画をした時はアメリカのプロダクションとフランスのプロダクションが一緒になってする撮影だったので、映画の内容もケネディ大統領暗殺の背景の映画だったので、大半はフランスでの撮影だったんですが、終盤はアメリカへ撮影に、移動して撮影になりました。プロダクションから連絡が来まして、みんなでスクリーニングするっていう機会があって、全然、ストーリーに集中してできなかったですね自分の仕事ばっかりずっと見てる感じで、思い出というかハプニングなお話になるかもなんですけど、アメリカのワシントンで撮影の時にすごい豪雨が降りまして、結構天気予報でもおそらく一応アナウンスされていたとは思うんですけど、避難しなきゃいけないぐらい豪雨が降ってきたんですね。その時はもうそうですね雨がすごすぎてナタリも私もみんなも笑うぐらいもう足元みんな女優さんも俳優さんも私も足が泥の中というよりはもう水に埋まってる状態のまま撮影を
全然笑うようなシーンではないんですけどはい、そうですね。苦労した点は、職業的に波があるお仕事なので、忙しい時もあれば、たくさんオファーが来る時もあれば、そうでない時もやはりある職業なので、メンタルをコントロールするのが大事かなと。やっぱり努力すればそれが結果につながるというわけでは必ずしもない仕事なので、ある程度はやはりそうですね、自分の反省点も確認しつつ、ある程度はちょっと開き直ることも必要かなと。やっぱり自分のメンタルが落ちてしまうと、それもやっぱりアーティスティックな部分に、出てしまうと難しいのでね。メイクのこだわり、そうですね、その現場にもよりますね。セレブリティの方ですと、私はそうですね、なるべくそのフレッシュなメイクを心がけていたり、映画ですと逆に自分の存在を隠すというか、映画を見ていて、メイクさんのメイクだなっていう、そういうのが見えてしまうと、私的には失敗かなっていう、そういうなんか自分の中で、こだわりはあります。そう、現場によってちょっと変わりますね、こだわりも。マイルール、先輩からそうですね、教えをいまだに守ってるという意味で、そうですね、リタッチをもうなるべく短い時間でさっとやってさっと消えるというか、そういうことは常に自分のマイルール的に守ろうとしてるとこですね。そうですね、それは割と撮影中に感じることは常によくあることなんですけど、監督さんと一緒に仕事をしていて、一緒にそういう一つの作品を作るためにみんなで頑張ってる時に、この仕事をやっててよかったなって思う時もあれば、映画の作品がやっと出来上がって一つの作品になったのを見てやりがいを感じることもあり、で一度そのジャッキーの映画で賞をいただいたことがあって、その時はまたちょっと今までとはないやりがいをやっててよかったなっていうふうに、感じました。クリティックチョイスアワードというアメリカの賞なんですけど、ヘアメイクチームでいただいた賞です。そうですね、特にはないんですけど、自分らしいスタイルは心がけてます。これといったブランドっていうこだわりはないんですけど、バッグとかはヴィンテージものを持っていたりとか使ってますね。最近香水ですとパコラバンですとかザディグ・ヴォルテールですとか、あとはそうですね、セレブリティの方がお仕事しているブランドですと、ディオールですとか、あとシャネル、そうですね、と一緒にお仕事させていただくことがあります。オフの日はそうですね、仕事してると割と中でスタジオ内で仕事していたりとかすることが多いので、なるべく外に特別何をするっていうわけではないんですけど、散歩したり公園に行ったり太陽を浴びたりするようにはしてます。メンタルと体力的につながるかとは思うんですけど、あまりにもそうですね、疲れている時はスパに行くのが、体を温めたりとかマッサージをしたりとか、あとは旅行に行ったりとか。お気に入りはモロッコがお気に入りです。割と3時間ちょっとで行けますし、そういうさっき言った好きなスパですとかマッサージも盛んなので、そうですね、人ですかね。パリジャン、いろんな国から人が集まる場所ではあるので、一概にパリジェンヌとは言えないんですけど、この街が人をこうさせるのかなっていう。ここは大変だな。今で言うとストライキが多いですよね。ゴミが溜まったりとかなかなか日本ではない、哲学になるかはちょっとわからないんですけど、あまり考えすぎずに失敗してしまうこともあるとは思うので、そういう時にあまり考え込みすぎず、
フランス語で言うとトーネラパージっていう表現があるんですけど、ページをめくるという何か失敗してしまってもあまり考え込みすぎずに前に次を見ることが大事かなと常に思うようにはしてます。ちょっと言及づけたりとかするときに使いますよね、人を。はい、やはり年齢にかかわらず外に出て勉強したり活躍したいなっていう夢を小さかろうが大きかろうが一度海外で活躍してみたいなと思ったら出ていただきたいです。はい。じゃあ今日は本当にインタビューありがとうございました。ありがとうございました。